こんにちは、デリッシュキッチンです。オクラとイカの納豆丼を作ります。オクラ4本は塩小さじ3分の1を振り、まな板にこすりつけるように転がして水で洗います。水気がついたままラップで包み、600ワットのレンジで1分加熱しましょう。水にさらして水気を切ります。ガクを取り除き、1本は薄切りに、残りは刻んでおきましょう。梅干し1個は種を取り除き、叩いておきます。ボウルに納豆1パック、刻んだオクラ、めんつゆ3倍濃縮大さじ2分の1、付属のタレを加えてよく混ぜ、イカの刺身 40g、梅干しを加えて和えましょう。器に盛ったご飯にかけ、薄切りにしたオクラをのせて、刻み海苔を散らしたら完成です。ぜひお試しください。